井監督です。初勝利おめでとうございます。ありがとうございます。今日の戦い方、スリーバック対策をしてという話がありましたけれども、選手たちいかがでしたか？そうですね、そんなに極端に意識させてやったつもりはなかったんですけども、普段練習していることの中で、自分たちが、特にこういう札幌さんとしては開幕がホーム開幕戦だったということと、こういうドームという非常に難しい環境の中でやらなくてはいけなかったので、とにかくコミュニケーションを取りながら、我々がやっていることをしっかりやりましょうということでやりました。そして今シーズン初勝利決まった時にはコーチ陣と熱く抱き合う姿もありましたね。そうですね、やっぱりやっとこう固めが空いたというか、前節もいいゲームができて勝利できなかったので、今日はその本当にその分今日、選手たちが頑張ってくれたと思っています。ゴールをした木村選手、動きはいかがでした？いや、優に関しては本当に良かったと思います。最後までやり抜いてくれたので楽しみ、まだ若いですし、これから頑張ってほしいなと思います。今後も期待しています。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。